定山系ダムは、北海道札幌市南区定山系、一級河川、石狩川、水系小樽内川に建設されたダムである。旧名は、小樽内ダム。国土交通省北海道開発局、札幌開発建設部が管理する、特定多目的ダムで、北海道内では、高圏ダムに次いで、高い、包み高117.5メートルの重力式、コンクリートダムである。 豊平川本川の豊平橋ダムと共に札幌市の水亀として札幌市民の生活を支えている。ダムによって出現した人造湖は札幌湖と呼ばれ、四骨東野国立公園に指定されている。ダムが建設された小樽内川は札幌市内を貫流する石狩川水系の主要な河川、豊平川の支流である。小樽市との境を水源として ほぼ南南東に流路を取り、ダム地点を通過した後に、上山圏温泉付近を流れ、すぐに豊平川へと合流する。なお、小樽市にある浅里ダムの人造湖は、小樽内湖と呼ばれるが、小樽内川ではなく浅里川のダムである。直下流に建設された北海道電力、小樽内発電所。豊平川総合開発事業の一環として、 豊平川本川には1972年に豊平京ダムが完成していたが、札幌市はその後も人口が増加し、上水道需要と電力需要もこれに比例して増加の一途をたどっていた。また、人口の増加は豊平川の治水安全度を低くすることになり、堤防の建設や川幅拡張が困難になる、現状では既存の治水策では限界を生じていた。 北海道開発局は、こうした状況に対応するために、新たなる河川総合開発事業を計画した。そして、上山圏温泉付近で豊平川に合流する、小樽内川に特定多目的ダムを建設することを決め、1974年に、小樽内川総合開発、小樽内ダム建設事業を計画した。だが、小樽市にあるダムと勘違いされるのを避けるため、 全国的にネームバリューのある上山系温泉の間近にあることから上山系ダムに解消。1989年に完成した。精霊指定都市に高さ100メートルを超える多目的ダムが2つもある都市は札幌市が唯一である。目的は仮基地点における計画降水流量毎秒2900。 立方メートルを毎秒2000立方メートルへ低減させる豊平川の洪水調節札幌市へ日量37万5000立方メートルを供給する上水道そして北海道電力小樽内発電所による水力発電である上山系ダムは豊平京ダムとともに札幌市の水亀として重要な役割を果たしている札幌湖 四骨島や国立公園内にあるダム湖の札幌湖は札幌市民の公募によって命名された四骨島や国立公園に指定されている区域にあり豊平京ダム定山系温泉とともに観光地の一つとなっておりダム直下には停滞に触れることもできる公園が整備されているまた公園内には定山系ダム資料館も立っており手動で発電して その発電量が分かる手動発電装置などが展示されている。資料館開館時間中は、停滞以外の見学も可能であり、地域に開かれたダムとして、札幌市民に開放されている。北海道道1号小樽定山桂線が、ダムの天馬からダム湖の左岸側を通っており、道線に沿って4カ所の駐車場と展望台が設置されている。ダムより上流を行くと、 札幌国際スキー場、浅里峠、朝、里川温泉を経て、小樽市内へと至る。ありがとうございます。